皆さんこんにちは、マックスフライです。こちらクズラの山でございます。ご覧くださいませ。満開。本日、まあ、3月のほぼ末です。まだ4月にはギリギリなってないところなんですけど、東京都内だともうすでにかなり枯れてるんじゃないかなと思いますね。場所的に静岡なので東京よりもちょっと南には位置するのに、なぜでしょう。山頂ってことで標高がちょっと高いからとかもあるのかな。もう光でいうとね、こっちの方が圧倒的に太陽を直接浴びてるはずなんですけれども、まさに満開、夜桜、そして月、ほぼ満月。今日満月なのかな。和平、今日満月、満月。あー、すごい。まさかの満月の日にぶち当たり。ちょっと桜と満月と村井さんで撮りましょうよ。もう結構カメラの近くで、あ、いい感じです。あ、でも満月が消えた。隙間から見えるけど。怖い怖い。長い雲ですね。あ、でかいな、あの雲。あれはでかい。ということで、じゃあ一旦、まあ、はい、でですね、本日はそのこのご時世、緊急事態宣言明けたとはいえ、まだまだこう大っぴらにお花見ってのは難しいじゃないですか。で、私の知り合い、あの上田部長とか横田くんとかが、あのオンラインのお花見とかもやってたりとかしたんですけれども、マックス村井チャンネルはマックス村井チャンネルで、ドローンはね使いませんが、ぜひ花見一緒にしましょう。疑似的に体験されてください。こちらの山なんですけど、その結構いろんなところで、まあ、話はしてますが、静岡沼津にあります。で、人が、まあ、なかなかこう入ってなかったというか、まあ、かなり手つかずな山だったので、我々が去年の夏に入って草むしりとかね、いろんなところをやりながらこう活動しやすいようにみたいな拠点作りから入ったわけなんですけれども、この桜も今もう本当我々独り占め状態ですね。もうこんなのまで起きましたよ。その台台ですよ。ウッドデッキだ。ウッドデッキでもないかな。なんだろうこれ。ウッドデッキというか、あの倉庫とかにあるあれです。銭湯とかプールとかの着替える場所、こんな感じでしたね。まあそんな感じかもしれない。スノコってやつじゃない。あ、スノコだね。巨大なスノコ。まあこの巨大なスノコとかで、すごいよ。今日の昼間から桜を見てたんですけど、圧巻圧巻よ。なかなか桜を見るって言っても、同じ場所でこうとどまってじっと見る機会なんかないじゃないですか。もちろんこうね、道にこうそっと咲く一輪の桜とかであれば立ち止まることもできると思いますけど、やっぱりこの時期桜の下っていうのは人がたくさん、なんか私の住んでるところの近くとかだと、例えば中目黒、あの川沿いに桜祭りとかやってるんですけど、はいはい、もうあんなん立ち止まったら絶対ダメだし、まあそもそもね結構な数人がいる。あ、我らが坂田が照明をもう一機持ってきてくれた。まあそんなわけで、これから照明もですねもう一機たきますが、ぜひとも桜をご覧ください。これは壮大。
ットでこのいいな、パレットがいいっすね。あれ満月です、今日満月です。はい、そんなわけで宴の後でございます。もう照明も片付きました。すっかり暗くなっちゃったんですけど、本当に今日満月で、満開で風もなくっていう非常にレアな一日でした。まあ、どんだけあがいてもこう同じシチュエーションっていうのは来年もあの天気とかによってはね、同じようなものが見れるかどうかっていうのは本当分かりませんが、本当奇跡みたいな一日だったなと思います。今年はあのコロナ緊急事態宣言明けたとはいえ、まだまだということで、こんな感じでございましたけれども、来年にはもうちょっとこう山の上環境を整えて、いろんな人に遊びに来てもらえるように、いろんな人にこう見ていただけるようにできたらなと思いますので、来年もよろしくお願いいたします。次はぜひとも遊びに来てください。では本日は以上で終わります。最後までご視聴ありがとうございました。高評価チャンネル登録もよろしくお願いします。さよなら、また次の動画で。